魂ぶっ飛びチャンネル始まるよ。皆さんこんにちは、バスフィッシングセブンですよ。今日はですね、出羽公園、埼玉県、ここは越谷市なのかな、出羽公園にやってまいりました。こんな感じで水路なのか、こんな感じで、この公園の真ん中に池があるんだろうって思う。池が2つありますね。それなんだよお前、池でバスは絶対に釣れるのか。俺に無駄な時間取らせるつもりじゃねえだろ。いや、それはない。もしいなかったらお前ここで俺とあれだ、相撲を取ることになる可能性もあるから。ああ見ろ、ちゃんと土俵がある。もしバスが釣れなかったらここで相撲を取る可能性もあるから、ダマさん十分気をつけてください。で、ここか、ここ現場は。で、さっきのウッドのあれはどこなんだよ。どこのところだけ、うん、どれどれ、どこ、こっち歩くとその手すりあるじゃん。うん、こっちは落下防止に、ウッドなんかないじゃない。いや、足場だけ行く。ああ、それか、うん、水の中じゃない。そんなに広い池じゃないね。でもなんかここ、ちっちゃい方かな、あっちの方。え、広い方もウッドなのこれ。いや、それはない。ここだけ。じゃあここがポイントだろう。ここはね、川口支部にいる俺らの仲間かな、ここで釣ってるっていう情報を聞いたんで、よし今日はここでやっていこうか。はい、いいじゃん、いいね。とりあえず俺ダウンショットで、じゃあこの足からぐるーっと池、今見渡し、ぐるーっと池を見渡した感じを、釣れそうなとこっつったらやっぱりこの足際だべ。あっち、え、何何、ここマッハもいるの。ライギョやナマもいるんだろう。いや、ここどこ狙っていいか分かんねえな。右側のあの足のとこもなんか良さそうじゃん。あそこは今影してるから。なあ、影でなおかつ足。あそこ深い。深いんだ。なんで知ってんだよ。魚探？こんなとこで魚探やったって意味ねえだろ。え？あんなの意味ねえだろおめえ。で、ストラクチャーがない。ちょっと俺あっちじゃ見てくる。出羽公園、でかいバスもいるんだろ。なんか魚っ気を感じる。うん、おおお、おい、つとむ、この足の中に何かいるぞ。うん、この足の中今なんか小魚追ってたんじゃねえか、この足の中。カメとかだ感じしないよ、魚だな。この足の中にいる。何があるの、巾着。今んとこ当たりはない。ところで勤む、
ここは釣り金じゃねえだろうな。こないだのお前吉川のよ消防署の裏、はい、釣り金らしいじゃねえかお前。言われても困る。あれなんだろう、寝がかりしたよ。ふざけんなよお前、釣り金じゃないって聞いたから俺は。そこは釣り金ですってお前コメント来たぞ。あそこ深いの？ちょっと考えづらい。大きに投げてみようか。じゃあここボートもいいのか？ボートなんか出すまででもねえか。そんなでかいにいねえんだろ。確か前に俺電話公園来た時は釣りやってる人がここむちゃくちゃ簡単ですよとか言ってやってたんだよ。際に打ってれば釣れますからっつって、なんか石の間とかによこうやってやってこうやってやって釣ってる人いたよ。いや、ああいうとこじゃない。俺が覚えてんのはもっと広かったもん。だから広い方じゃねえのか多分。雰囲気がこういう感じじゃなかった。あそこから見ればでかい方が見えるかな。どっち？なんかあの橋あった覚えあんな。で、つとむここでの実績はあんのかおめ。ありますよ。最高は？最高何センチぐらい？30センチぐらい。で、1日取った数は？結構違ってますよ、本当にマジで。な、1日往復で何本釣った？ここに1本ぐらい釣ってますよ。アベレージは？10センチのバス釣ってもしょうがねえだろう。だって今日の朝のやつで14センチあんだ。ん？あれより4センチちっちゃいってお前相当ちっちゃいよ。当たった。つとむ食った。なんだでけえぞー。でかい。でかい。じゃじゃん。よく食ったぞこれ。めっちゃライン走った。50遠いな。何センチよ。俺のスケールあるね。ちょっと測ってみる。もしかしたらがある。スケールの用意を頼む。もしかしたら50ねえか。俺の親指がゼロね。ただいまの記録15 14.5 センチ。残り35センチ。すごい。で、出羽公園でのさ、つとむのおすすめポイントはどこなんだよ。おすすめは、そこの今草がなくなったときに護岸変わるんですか。ああ。じゃあそっち行ってみるか。どこだ。朝釣れたったよ。うん。ここ大きいのもいるんですか。あ、本当ですか。あ、マジですか。ここはどんなのがいいんですか。ワームでいいんですか。あ、そうですか。
やっぱこの辺に人が集まってんな、バスやってる人たちは。この辺がいいんだろうな。当たりあったんか。どこで。当たってんの今。当たってもなんか何もいいし。今当たってんの。あ、口元だ。え？見えんの？え？やばせばって横付き。ほんとかお前。どんどん意地張ってんじゃねえのか。お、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 釣ったこいつだかこいつだよ。え、スモールじゃん。デババスがいたね。はい。ちっさ。本当に10センチぐらいじゃん。ちょっと測ってみ。俺のスケールあるで。一応測るで。10センチ。だって朝のが14センチだもん。まあでもとにかくデババスが出ましたね。ちょっと写真撮ってくれ。さあ今つとむが。10センチの。え？あ、これ入れ食いじゃん。でもあんなのばっかつっても何も面白くねえぞ。帰りてえ。つまんねえ。嘘。お、つとむが釣ったらしい。どれどれ。かまねえじゃねえかお前。ちょっと見せろ。さあやりました2本目。何で釣ってんのこれ。水あれなんだっけ。アイシャットテール。おお。さあつとむが現在2本目。バスを2本出しました。だからこの公園にバスがいるのはもう間違いはないです。実際私も目の当たりにしてますので。あとはサイズアップだな。俺はちょっとこのやっぱこの辺からね、王道のところ辺から攻めていきましょう。いや、ちっちゃすぎやろ。あれじゃあ。あれが当たり年だと、いっぱい入れる。別にいらねえわい。20センチあればまだよ。20から25あればよ。やる気出るけど。あの10センチはしんどいぞ。え、じゃあここでバス釣りやってる人はみんなあれ狙ってんの？いや、それじゃないよ。普通にやってる。 MMZ あるべ、俺。いや、買っとくか。この間買ったべ、MMZ ミューカラーってやつ。結構せこい釣りしてるけど全然当たんねえよ、俺。逆によくあんなちっちゃいの釣れんな。
じゃあ私は次これね、ちょっとお前 MMZ ラス1 OSP、天然朱色成分入りアジトニオイ MMZ 波シアサンキュー。今現在つとむが2本な。で私なんでこれ切っちゃうんだよ、このままでいいって言ったべよ。だってあれだと絶対かかんないですよ、食えないですよ。あれなんでだ、でかいもん。あれでけえの狙ってくんだ俺は。こんなちっちゃいのお前狙っていかねえよ俺は。最低でも30ぐらいのバスを狙っていきたいんだ俺は。クソつまんねえ、もっとなんかでかいのいねえのかよ。鬼のようにつまんねえ。俺のテーマソングが流れてんじゃないか。ちょっとおい当たんねえぞお前。なんで丁寧にってどうやってやんだ。ちょこちょこってやってピタッと止めて、止めた時にああダリ、こりゃつまんねえな。来なきゃよかった。じいさんが餌釣りやってたとこ。あ、当たってる当たってる。初めて当たったよ。今初めて当たったぞ、ビルみてえな当たり。ここであっちの方が釣れそうじゃんよ。初めて当たったよ。当たってる、ストップ。ここ当たるな。どうせなら1本釣りたいよ。あんなちっちゃいのダメだ。ツトムがね2本釣りました。こんなんすよ。え、基本こんなもんすか、ここのバス。あーマジですか。ハードルアーでも釣れるんすかねここ。前僕クランクで、はい、40、はい、トップへえー、あーじゃあそういう方がいいのかな。うん、あああげる。それ釣れるよ。これつまんねえもんこれ。これでだっているの本当にこれ。ちょっとはい、どれぐらいのですか。あ、当たってる当たってる、当たってるわ。ほらまだだ。よっしゃ、あ、バレた、サイズアップ。じゃあ翔也くんもあれだよ、つとむ、草加支部。草加支部、ちなみにつとむはどこ支部だっけ。越谷です。越谷だろ。僕は足立区なんです。よし、そうっすか。つとむもじゃあ入れろよお前。なんで、え、ここでもいいしね。つかよ、俺つとむのよりでかくなかった。だからワームがちっちゃすぎんだよつとむのよ。だからあんなチビがくんだろうよ。これぐらいのつければあれぐらいのサイズがアベレージになるんじゃないの。トム、草加支部翔也がな、はい、今日仲間に加わったからよ。よろしくお願いします。よろしくお願いします。
いやー嬉しいな、トム。今日3人でよ、この出羽公園で、目標サイズを決めて、それに到達しなかった時にはこの3名の中の誰かが過酷な罰ゲームがあるんで、トム気をつけろよ。で、ちなみに今日の目標サイズを発表します。45 45だから、今日はこの残されたあと1時間ぐらいあるかないかの時間で、45が出なかった場合、この3人の中誰か1名過酷な罰ゲームが待っていますからね。よし、スタートだ。出羽公園バス釣り調査。ちなみに勤む、この草加支部の庄屋はここはもうホームっつっても過言じゃねえから、ここで40センチも出してる。クランクで40センチ出してっから。だから45もいるから。よし、俺もちょっと本気でやるぞ。やる気なかったけど、さっきの当たりからやる気入ったから。いいサイズかもしれない。ほら。おい、ちょっとランニングのように何をぼーっとしてんだ。おはははほら、いたよな。いるじゃんよ、いいサイズ。ほら、いたよ。やったちょうど GoPro 切れちまったよ。いるじゃん、これぐらいのよ。ツトムがさっきまで釣ってたのなんだ、お前。MMZ 釣れるわ。よっしゃー、ちょっとつとむスケール取ってくんの。はい、よし、測っていくぞ。はい、25センチ。おー、いるじゃん。ジャスト25センチ、ジャスト。イエー、やった。本気出したら釣れんな。いい当たりしたもん。全然当たり違かったもん。おい、サンキューサンキュー。25センチ、これで25センチだ。だいたい俺のこの手を覚えとけばさ。よっしゃ、ここはギリ。あ、やばいやばいやばい、待て1本25センチ出たから面白くなってきちまった。さっきまでやる気なかったんだけどね。やっぱりね、沖にいるよ。うん、今も沖だから俺のこの辺。いや、結構いい当たりしたし、いい当たり、いい引きもしたよ。結構釣れんじゃないの、実は出羽公園ねえ。マジかよ、今ぐらいのサイズ。やっぱあー、なるほど。って言っても、勤む翔也、今日の目標サイズは45だから。全然きつくねえよ。全然いけるよ。で、今のでも15センチ足んねえからね。違うか、20センチ足んねえ。きつい。出羽公園で45。でもね、まだ罰ゲームが一人だからな。全員になるわけじゃないから、もしかしたら今日渋入りした翔也の可能性も十分あるし、もちろん勤めの可能性もある。で、俺の可能性もあるか、それはギリギリまでわからないから。やべ、テンション上がってきちまったぜ。出羽公園ちゃんとバスがいますよ。さあ、ミスター勤め3本目、またそのサイズか。でも可愛いラージだな。はい、どうした、どうしたんだ、何があった、どうした。うわ、何やってんだお前。何やってんだお前は。何やってんだお前は。毎回毎回。何だお前の口からバスが出てくるんだ毎回。俺も確か前にはここの公園は来たことがあったんだけど、
その頃とはよ、だいぶ水質がこれ変わったんじゃないかと思うんだよ俺は。今日は綺麗、これ違う綺麗ですね。ああそう、もう一口いくのか、いった。やっぱり一口は分からねえ。あ、いいよ、行こう行こう。翔也のおすすめポイントがあるのか。で釣れるんだ。結構草とかが入ってるんで。なるほど。車で。よし、じゃあ捕まえ行ってみる。こういう感じなんだね。これが今日釣ったやつ。お、いいサイズじゃん、はい。それもやっぱさっきの俺のと同じぐらいあるんじゃない？で、この丸ボリ釣ったところで。この40センチが、うん、結構パラパラ。丸ボリ40センチ結構いるんだ、はい、あ、ここだよ俺、ここ来たんだよ前で。翔也が狙ってるのはどこ。この草生えてる場所あるじゃないですか。ここあるね、あそこを、うん、結構つけてます。おっしゃ、よし、じゃあユーマズ目指すとそこ行ってみるべ。はい。そのお前気合入ってるのか。いや入ってます。どんぐらい入ってるの。かなり。あー、そこのオーバーハングか、はい、入れて。あそこに釣るの40出たって。翔也あそこで40釣ってる。昨日そこ、うん、一番いい日で翔也はここで何本ぐらい釣ったことある。一番いい日で5本です、ね、あー釣るの。てめえ意地張ってんじゃねえのかお前、嘘つくなお前。鉄鉄タバコが嫌なのか。どうなんだろう。ちょっとおかしい。鉄はい、お座り。鉄お座り。ごめん。普通ゲーするんすけどね。鉄鉄ごめん、はい、もう時間がないぞ。もうほら見ろよ、そのだいぶ日が暮れてきた。でもまだチャンスあるよまだ、はい、ちなみに、はい、翔也帰ったの。俺とつとむだけが残されたから、はい、これもし今日45出なかったら、はい、俺かつとむか高塚さんの罰ゲーム。高塚さんは今ここで会っただけなのだ。それなのにお前それなのに罰ゲームだからな。あ、足長くわかりました。高塚さん、ちなみに10日に自分であのダーマスカップやるんですよ。はいはい、聞きました。あの、やる、あの、はい、高塚さんから聞きました。あ、本当ですか。もし暇でしたら、はい、あの、あそこですよね、前やった動画のとこですよね。あ、そうです。はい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 。もしタイミングが合えば、はい、遊びに来てください。やっぱ上手い人来た方が面白いんで。いや、とんでもないですよ。あそこでも、ある人に巻きで釣ってましたもんね、自動で。そうですね。いいなと思って。面白いですよ、あそこ。よし、つとむ。聞いていったんですよ。ちょっと、外に出さないでほしい。もちろんです。初めて。ジャバロンのちっこいやつですね。はい、これで30ですか。これ30じゃ、このグリップぐらいだから30着ぐらいですか。あ、つうかさ、つとむよ、ここ出羽公園ってよ、はい、ちょっと舐めてたけどよ、はい、あれですよ、これ、今、これ今、あ、本当だ。いいよ。いいんじゃねえか、つとむ。お前さっきからこんなのばっかじゃねえか、おい。それは、買いたくなるぐらいで。てかさ、勤むよ、この出羽公園ってよ、ちょっと舐めてたけどよ、やってる人たちのよレベルが高いぞ。レベルがむちゃくちゃ綺麗だな。釣れるが正義なんです。そうですよね、釣れるが正義よ、つとむ、聞いたか。え、じゃあ、それあれですか、このダーマスカップはあれですか、現地集合でなっちゃうんですか。
あ、そうです、現地集合で考えてます。はい、さあ今回のダーマスを探せの答え合わせ。ここでした。次回もお楽しみに。